こんにちは、今ゼロワインド、どうも。今日はですね、非公式のワンコそばチャレンジしていきたいと思います。リレーはクソ配信者の A 版のね、深夜庁から回ってきました。はい、クソ配信者からクソ配信者にバトンが回ってきたんでね、今起きたんで今から行きたいと思います。ちょっと情報なんですけど、ゼロワンさんね、深夜にホットドッグを自分で作ってね、食べてちょっと胃がもたれてます。はい、胃が体調悪いです。クソ配信者なんで万全のね準備をしておりません。はい、まあ適当にやるんですけど、まあ新記録ぐらい行くでしょう、僕ちんなら、という感じでいきます。今日からしばらく同居人とはさよならします。一緒にいてもね、毎日うまくいかないんで、ありがたみすらもうなくなってきちゃって、もう刺激もクソもないですよ。はい、毎日アニメを見て、二次元のアニメの
エロいやつでオナニーする日々なんでね。はい、でちなみにですね、重大発表があります。重大発表が、行くか、ちょっと時間ねえし、オープニングこの辺にしてダラダラ喋りながら行くか。新宿前遠いからね。あれ、ちょっと Wi-Fi 切るから配信切れるわ。一回ちょっと待っていて、そのまま。